こんにちは。萩原哲夫です。先日、端数のことを、ちょっと、話したりしたんで、端数と大いに関係ある仏教について今日話したいと思います。きっかけというか、もともと全く10代の頃は興味なかったんですが、その中で、20歳過ぎた時に、横忠則さん、デザイナーのね、座禅とかやってて、なんとなく気になってたところに、たまたま読んだ、この中村はじめ博士のブッダの言葉、スッタニパータって、これ原始仏典の日本語訳なんですけどね。中村はじめ博士による。これを読みまして、たまたま。当時ね、聖書とかもなんか並行して読んでた記憶がなんとなくあるんですが、このブッダの言葉っていうのも、ね、ブッダはね、漢字じゃなくてカタカナですね。もうなんかね、カバー取るとちょっと、中のカバー破けそうなんで、こんな感じですね。岩波文庫です。これが中表紙ですけども。この本、ブッダが、実際に語った言葉を、当時、文字とかは使ってなかったので、弟子たちが、韻を踏んだ下として覚えてたものを、なんか何百年かした時に、ちゃんと文字にしたものらしいんですけどね。その、一番、実際にブッダが語ったと思われる言葉が載ってるということ、で、それはまあ最近の20世紀の研究で明らかになったことなんですけども、大変仏教的には非常に重要な経典というか、お経なんですけど、中国、日本ではね、この辺の初期の仏典っていうのは、清浄仏教といってちょっと下に見られてたんですけどね、20世紀になっていろいろ研究が進むことで、実は、症状としてこう、下のものと見られていた、この辺の、初期の仏典が、症状仏典ですか、というんですか、が非常に、ブッダの言ってたことに近いということで、再評価されててですね。そんな、こともありますが、これ読んでですね、まず非常に、すげえと思ったのがですね、サイの角っていう章なんですけど、これも本当に初っ端もうね、すぐ出てくる章ですが、サイの角のように一人歩めってね、これヒップホップ、日本のヒップホップ知ってる方だったら多分聞いたことあるフレーズですよね。サイの角のようにただ一人歩め。ブルーハブがね、サイの角っていうなんか歌詞でこんなこと言ってましたが、ネタはこれです。そうです。時間のね、前後関係考えれば当たり前ですが、この、ブッダの言葉です、サイの角っていうのは、もともとは。で、例えばですね、これ今ちょっと読みますが、一切の生き物に対して暴力を加えることなく、一切の生き物のいずれをも悩ますことなく、また死状を欲することなかれ、言わんや法有をや、サイの角のようにただ一人歩め。交わりをした者には、愛恋、愛と恋ですね。愛恋が生ずる。愛恋に従ってこの苦しみが起こる。愛恋から憂いを生ずることを観察して、才の角のように ただ一人歩め。こういう親友に哀れみをかけ、心をほだされると、おのがりを失う。親しみには、この恐れのあることを観察して、才の角のようにただ一人歩め。日本だと割とこうなんていうんですか、同調圧力っていうか、関係性とか周囲を大事にしろっていうのが割と強い社会なんで、仏教もそっち系なのかなと思ったら、実は釈迦は、ね、例えばこの三つ目の下で、こういう親友に哀れみをかけ、心はほだされるとかね。とにかく、友達なんかいらなくて、なくていいから一人で歩め。ということをね、言っていて、すごいなと思って。
あ、一人で歩んでっていいんだっていうのでね。その宗教ってそっちもありなんだっていうのをすごく思いました。で、この中であともう一つね、この行為論っていうんですかね。そういう生まれとかではなく、行為によって人は、その結果というか現状をもたらすという。バラモンって、要するにそういう聖者、インドのそのカーストの中では割と上の方の宗教のそういう祭祀を司る人のことをバラモンって言うんですけど、バラモンっていうのはその輪廻転生で、過去に良い行いをしてきたので、現在は、そういうバラモンという割と祭祀だけやってる、上の階級でいられる。で、なおかつ、そういう日常のそういうなんか、ね、いわゆる汚れのあることをしなくて済む境地なんで、タットバルさんですが、ブッダはそこを、ね、否定するんですよね。生まれによってそうなったんじゃなくて、行為によってそうなってるっていう。情不情は、まあ、行為によるものだということですね。ここ。大いなる章というところです。第三章ですね。生まれによってバラモンなのではない。生まれによって非バラモンなのでもない。行為によってバラモンなのである。行為によって非バラモンなのである。行為によって農夫なのである。行為によって職人なのである。行為によって商人なのである。行為によって雇い人なのである。行為によって盗賊でもあり、行為によって武士でもある。行為によって宰官であり、行為によって王でもある。賢者はこのように、この行為を如実に見る。彼は縁起を見るものであり。縁起ね、縁起が悪いとか縁起がいいの、縁起ですか。行為と、その家宝とを熟知しているということですね。行為によってその人の、が表されるということですよね。それは生まれによってではなく、だからいろいろなこの先入観で、そういうことをやってしまってますが、実は、まあその先入観なり、思っていることも含めてですけど、行為がその人を作ってるってね。これもね、目から鱗でしたね。まあ、いわゆる縁起の法則っていうんですかね。物事に実体がなくて、その関係性の組み合わせによってね、物事が生じるという、まあ、仏教のエッセンスですよね、これね。非常にここもね、なるほどなと思って、非常にこう好きな話ですね。で、あと、まあ、蓮の花ということですと、まあ、この原始仏典からもすでに蓮の花が出ていますしてですね。どこだったっけ？あ、ここか。第4章、8つの宿の章の老いというね、まあ、老人の老、老いですね。その、最後の方ですけど。例えば、蓮の花の上の水滴、あるいは、蓮華の上の水が汚されないように、それと同じく聖者は、見たり学んだり、試作したどんなことについても汚されることがない。あとね、なんか泥の中の蓮のように美しさ、作っていうのも、この今日だったかどうだったか、それもなんか原始仏典でありましたね。で、まあ、その、仏教が始まった頃から、まあ、蓮の花というのは、まあ、インドでは多分よく見る花で、なおかつあのね、本物で見ればわかるように、あの、水を弾く感じがね、非常に、面白いっていうかね、蓮の葉の上に水がぴゃって垂れた時とか、花に水が垂れた時とか、水の弾く感じがですね、まあ、例えとして非常に伝わりやすかったんでしょうね。当時のインド社会では。まあ、とか言いつつも10分になっちゃいましたが、まあ、そういうことでですね、この、ブッダの言
中村はじめ博士役、つったにバーパートね。もうこれね、基盤で、とか、茶番出ますけど、当時からずっと持ってるものです。最近はあんまりそんなにパラパラしか読む、たまに読むぐらいで、そんなには見てないですが、おすすめの本でございます。原始仏典、その他にも何冊か中村はじめ博士の役で出てまして、まあまあ、読んでいただけるといいかなと。その、日本のその、法華経を中心とした、仏教の、まあ中国、日本のなんか仏教の体系とはまた違う、原始仏教、ブッダ、釈迦牟尼が実際に生きてた頃の、彼が何を言ったかとか何をやったかということを知るのには非常にいいと思います。まあ、大乗仏典もそれはそれで良かったりするんですけど、これは特に20代の僕が感銘を受けたということで、特におすすめです。そういうことで。12分になってしまいましたが、終わりたいと思います。ありがとうございます。